でもイタリア語もほとんどイタリア語じゃなくてこれ方言連れてった。だからスフィッツィオも見つかる、でも見つかるこの意味、このことが欲しい。でもちょっとわがままのことをやる。スフィッツィオはこれ必要がない。でも僕やりたい。だからやろう。Può sfizio e me fa sentire cantare. だから自分の声見せる。してる自分の声、いい声。そう、per lo sfizio。ロは定冠詞。定冠詞。そう。だから変な、この歌は変な歌。難しい歌。なぜ？普通はこのルールある。僕も、誰が歌を書くためにいろんなことを教える。最初のことを教えるはできればすべての定冠詞とって。定冠詞歌うためにほとんどハンドル。ほとんど定冠詞とできれば取って。だから見てオペラ。できれば定冠詞がない。部分冠詞大丈夫。不定冠詞大丈夫。定冠詞絶対言っちゃダメ。でもイタリア語レベル高いとナポリ語レベル高い。定冠詞は大事。だから入れた。だからみんな歌いながら時々しゃべるになる。歌いながら定冠詞ばか本当に難しい。これとその時止まる。でもこの、人は普通はよく使った定冠詞。例えばコーヒーが欲しい。カフェ、おカフェ、でも柔らかい。一番おいしいカフェ、おカフェ、連れてって、おカフェ。定冠詞は一番になる。だから定冠詞は大げさのっぽい、これは一番おいしいものになる。だからおナモラード、私は一番愛した。だからおシフィッツィオ、まだ大丈夫。シフィッツィオも大丈夫。柔らかい。おシフィッツィオ、これは一番楽しむこと。でも歌うために本当につらい。ブロックされる。でもこの人は必ずは使うこの定冠詞のために全ての自分のもの一番いいもの。だからpuò sfizio e me fa sentire e canta。だからここ普通はほとんど母音通る。でもこの人は母音入れる。だから好きなことだんだんこの母音消える。歌うために大丈夫。でもこの人の味は母音入れる。だから時々ちょっと音はちっちゃい。一番楽は、言葉の音、言葉しゃべる感じ。だからl'agio portato o capo concertino po sfizio e me fa sentire cantare。これは一番リアル的なの発音。でもl'agio portato o capo concertino、これちょっとおは柔らかいなと。歌うためにも大丈夫。でも好きなこと、リアル的な歌うために、うちでちょっと、試してみて一番楽な、やり方。あと、maggio bevuto un bicchiere vino。これは大事な、ことは、
イタリア語下書いた、でもこれ文法的にイタリア語はじゃなくて、普通はio ho bevuto un bicchiere di vino。でも南イタリアよく使うこの私のため、ioじゃなくて、per meじゃなくて、mi。だからよく使ったmio bevuto。mio bevuto、例えばナポリ人、南イタリア、イタリア語、こんな喋り方、mio bevuto un bicchiere di vino。これ半分ずつ方言、半分ずつイタリア語、io ho bevuto、mio bevuto。でもこのmio bevuto、感じるは、美味しいワイン飲んだ。mio bevuto、maggi bevuto no bicchiere vino。普通はのbicchiere vino、絵は消えない。でもこの人はすべて大げさ。maggi bevuto no bicchiere vino。一番美味しいワイン。perché、なぜなら、stanotte ha voglia in tusseka。そう、tussekaさっきのこと。だから彼女は苦しむために、そう自分の、血の中の毒も彼女の血のも行くよ。僕だけ苦しむ、俺はだけ苦しむじゃなくて、彼女とも苦しむ。ここ書いたこのアドバイス、よく出るこのシーンはいっぱい一緒に飲みましょう。これ乾杯の歌。例えば大表一人で飲むはキリストの最後の晩餐、ここ書いたのような今準備、何かすべての運命。例えば歌った曲、僕歌った曲、このカレジャスがまんま、このレシタティブっぽいの前、ほとんど一体一つのこと、一人ワイン飲んだ。一人で飲んだ。あのワイン強いねっていう。あのワイン強い。一人で飲んだ。一人で飲んだは準備している真のことも。今の世界、自分の世界終わった。あ、これは一人でだってことが含まれてるんですね。だからこのミオベウート、一緒に飲みましょう。これお祭り、楽しいハッピーなこと。一人称だから。そう、悲しいのこと。一人のもう悲しいのこと。でもここキッチンドリンカー一人で飲む。そう、本当に一人飲む、本当にここも悲しいのこと、あんまり嬉しいのことじゃなくて。でも、芝居的なはみんな一人で、このワイン飲むはキリストのように最後のこと。最後のことをキリストはすべて、イエスはすべて失う。友達、命、力、弟子で、だから私はキリストの最後の日はのような準備している。キリストもこの最後の食事と一緒は晩の、だから夜。だけスタノってだからスタノっては大。アボイエントゥッセがこの夜、普通の夜じゃなくて、だからだからシーンとシーン、最初はほとんど映画っぽいこのシーン、歌うとコンチェルティ、あとほとんどだんだん、シーン広がる、すべてこの、建物とバルコーニ、普通は、come dice cortile?普通は中庭、ナポリいろんな中庭がある。だから、è comparuta luna all'intrasato。ただしに突然、all'intrasato、この間言ったの、この説明したこのイントラサット、comparuta、イタリア語コンパーサ。
例えば芝居なんかの映画なんでエキストラのことをコンパルサっていう だからアルナアコンパルータ何のために好きが出たペッレアレイ彼女のためにこのペッレだあげるオシフィッツィオエメベデディストルットだから自分の顔悲しみすべての苦しみだから必ず満月一番明るいのこと彼女のために満月が出ただから本当に悲しいんじゃないな普通は満月は愛のつなぐために今度は逆になる離れるために自分のみすぼらしくなった姿を彼女に見せるために書いてない満月でもみんなわかる、夜はでもあなたのバルコニーからあなたの顔をよく見る満月しかないねcomparut luna all'intrasat pelle d'Auschwitz e me vede distrutto perché che sta femmina m'ha fatto vorrei che luna si vestesse a lutto perché lo conosco questa femmina va dossi conosco donna vaこのことペッケロはそのことこのことマファット僕に俺にしたこと今カッコはいいでも顔は本当にちょっと悪いカッコ悪いだからできればこの満月いらないだから満月いらないこのイメージになる好きはお葬式の服着るルットはお葬式の基中であることをだから黒だから満月がないだから満月がないはしてるの名前そういう意味がそうだから本当に難しいイメージなぜこれはほとんど詩人っぽいだから今満月でも、俺は惜しい満月じゃなくて新月これは詩人じゃなくてこれは記号っぽいじゃなくて場所のカエルの、詩は俳句はカエルがないほとんどカエルの音がある買わず飛び込む水の音そのだから感じるこの動きと、暑さこの例えばまさか8月は暑さだからカエルもプラフ、そうこれは今満月みんな、恋人さんたち一番楽な時でも俺は一番悲しいの時、なぜ今満月僕の気持ち合わせる一番新月がない自分はもう愛を失ったから月がないんですね彼にこのことはよくだからリアル的な、一つのことやらなかったこのコンサートは歌ったノリが歌った曲パーチェミューディオ、ヴェルディ書いたその晩は満月、でも芝居の書面コントロールできない、満月だんだんヴェルディ書いたここは満月雲の後ろ、あとだんだんこの音を出すここ満月はっきり見える、本当に面白いレオノラが自分の愛を思い出すわけですよね、満月だからラマイリエ愛してた、このだから満月と愛ルールある同じ道同じ波同じリズムある、だから本当にいいでもこの言葉は難しい詩人の、ことはある。はい続けます、どうぞいつでも質問、これもうちょっと簡単quando se ne venetta a parte mia あは時々書くこの
いろいろある。この書き方、この書き方、時々入れたこの書き方。そのために気をつけて、いろんな書き方ある。でもこの僕選んだこれは長いあ。なぜこれはこのあパルテミア、ほとんどこのあはイタリア語、ごめんなさい。ダッラ、そうぜ、部分冠詞。ダプラスラ。定冠詞と前置詞の合わせる。だからダッラ、時間かかる。アパルテミ。アパルテミ。だからアパルテミじゃなくて、アパルテミ。このダッラパルテミ。ダッラミアパルテイタリア語ほとんど。そう。だから女性も組の合わせた。あ、これ組に入った。そう。イタリア。こちらの側、こちら側にって入る。そう、イタリアこれ当たり前。例えばこのこと起こった。一番ボスの組長はマフィアの組長ちょっとロイヤー入れた。でもマフィア何にも変わらない。マフィアの奥さんはこの人の奥さん、うちで同じ仕事命令だから何にも変わらなかった。最近の話。ベネッテってベンネ来たという。過去のベニールのこと、そう。過去の形。イタリア語はベンネ。俺の組に来た時。そう。ナポリいつでも大げさなのこと。ちょっと言葉だんだんスフレのような広がる。ベンネット。普通はベンネ。住所もある。辞書もある。このベンネ。でもナポリ語ベンネット。Quan se ne vennette a parte mia。俺の組入れた。この「あ」のこういうマークって普通のイタリア語にはない。これは使ったフランス語だけど北のヨーロッパの語。昔は戦争の前時々イタリア語を使う。何のためにラテン語ある短いと長いの母音その違う感じる。あとだんだんなくなりました。だから時々昔の楽譜、例えばベルディ時代も昔の今直したのを出版する昔まだこれは長いあ。長いあ。例えばバラのこと一番正しいの発音はラテン語はこの「あ」は短い。だからローザがローザ。でもローザと一緒。ローザから例えばダッラローザ。これはラテン語は長い。だから入れた。ダッラローザ。これは一番正しい。長い。だからローザはローザ。con la rosa, dalla rosa, rosa。だからバンネオローザ、短い。nella rosa。昔はこのニュアンスちょっと長い。ありがとうじゃなくてありがとう。ローザ。僕ラテン語やった時はこの違い、このニュアンスやった。本当に意味変わる。ローザは主語、ローザは主語じゃなくて別のことになる。今だんだんこのニュアンスなくなりました。でも昔の歌手はこのニュアンスやる。みんなこのちっちゃいニュアンス。だからこれアパルテ、かけて2つの長いだからダッラ2回入ってアパルテミできればこのニュアンス本当に
歌うの時本当に感じる。僕たちの練習いて何回僕を直す。やり方いい。でも本当のこの母音は昔はこのやり方。そう、例えばすべての言葉、イタリア語全部分冠詞ある。すべて長い。例えば僕のもの、il mio petto。これは短い。でもnel mio petto、昔はペットは、おは長い。この印、この印、この印。同じ、これは同じ。だからイタリア人、自然、いる。nel mio petto、ちょっと長い。これは当たり前。子供頃ある。このイタリア人以外、書き方は同じ。この印がないペット。ペットになる。このちっちゃい犬ちゃんとnel mio petto、il mio petto。il mio petto は主語。nel mio petto は僕の胸の中。nel mio petto。nel mio petto。ちょっと長い。イギリスもある。英語もある。この違う。でも書き方そのまま。でも誰が知っている？ちょっと発音変わる。はい、続けます。だからアパルテミアがこの女性は入れた私たち、俺の組。こちら側に入った時。その頃は俺はero occhio guapo。一番偉いワップ。だからボス。ワップのボス。どんな、句一番いい句。ワッシュサニタ。ワッシュなぜ？ワッシュはなぜ？ワッシュはバッソ。上。下のこと。イタリア語バッソ。なぜ？谷。だからアレネッラはワッショじゃなくて、アレネッラはオカ。だからワッショじゃなくて、ワッションフラスカタじゃなくて。そう、サニタはリオネサニタ、今ステラは谷の中。だからワッシュ。ワッシュサニタ。ワッシュ。発音はうっていうよりはわで。ワッシュサニタ。これ難しい。G と V とよく中入れる。ワッシュ。ワッシュ。だからワッシュありえない。これはナポリ語。ワッシュ。うと V の違い。間中。その上のベネッテは V でいいですか？そう。セネベネット。そう、いろいろ。なぜこのVは昔は B、バッソ。イタリア語のバッソ。だから昔の B、V になった。スペインのおかげ、もっと締める。だからバッシュ、ワッシュ。ほとんど B の、やり方守る。発音ちょっと変わった。ベネッテは昔は V。だから V はそのまま。V はベネッテ。vide un mare quanto è bello, mite. Vide va vide. これはずっと昔は V。これは昔は V。だから、ナポリ人、時々も when a bash。でも普通は wash。一番楽、つなぐとカーブある。この人は大げさの、言葉。だから大げさのカーブ。a wash。アバッシュ使った怒った時でも、人はちょっとつまらないじゃなくて本当に怒った時ちょっとあなたは田舎者じゃなくてあなたはバカシンナバッシュ怒ったとブになるもう一回でも柔らかいはシンナワッシュ友達と一緒に映画見てましょうシンナワッシュ柔らかい
シンナバッシュ。喧嘩の時はシンナバッシュ。シンナバッシュボイウィニング。喧嘩の時本当にブッ。これは喧嘩じゃなくてこれは苦しみ。シンナワッシュ。アワッシュさみたいな。だからいろんなニュアンスある。ナポリ言葉のやり方分かる気持ち。本当にみんな分かる。あバッシュ。これ怒った。シンナワッシュ。優しい。今問題がない。Ero più guappe vasce a sanità. もしかして時々書いたワッシュエサニダワッシュアサニダいろいろ書き方タのこのチョンがそうこっちに書いて時々例えばここ書いたエワッシュサニダこれは利用も正しいアクセントのそうでもナポリで使ったそのとこの、方その場所へだからここ直したワッシュへサニタワッシュサニタのワッシュ普通はナポリ人はワッシュこの低いの場所はサニタだからこれは一番これ選んだ、印刷した、インターネットのナポリのサイトナポリ人のサイトいろいろ一番古いの形だから好きなこれは本当にちっちゃいニュアンスエヴァッシュエサニタでも聞いてちょっと変エヴァッシャーサニタ下どこへこのサニタの句だから2回ナポリ人何回大げさなのこと何回あめみ私のためにをだからあわしゃさにたあと続けますもうはイタリア語でももうまさかついていると今のことアジュさっきのおもうカジュペルズペルズはペルソそうS と Z よく入り替わるロマ方言もよく入り替わる南イタリア S と Z 簡単入り替わるだから言ったこの Z と S と濁りなしこれ言葉同じ言葉入り替わるこれ当たり前ペルソペルズナポリ人も喋る間いろいろ使う例えば怒った時を大事なアジペルズこれ大事なアジペルズペルズほとんどなくなりましたほとんどつまらないものアジペルズこれは大事なこと濁りあるは大事なこと盗んだを残したペルズほとんどつまらないものほとんどペルソそう3種類ぐらいそういろいろで大事なのは最後の「お」はほとんど言わない。一番大事なこと最後の母音すべて消して。でも形守って。だからペルズじゃなくてペルズ。ほとんどまだ残っている口の中。アジペルズ。もうアジペルズ。tutta guapparia。すべてのグアッパリアグミ。なくなりました。これグミなんですね。ちょっとグアッパリ自分のこのチームがヤクザっぽいの形。そうヤクザっぽいでも彼はそのグアッパの一番頂点だったからその下に何人もいたわけですよね。これスペイン人昔は、貴族は、ここもある例えば偉い人はいろいろ楽しむと旅夜の旅一番危ないどうする、守るために
どうする？ここはいろんな侍でも、下の侍、なぜ悪口と喧嘩と時々殺す。だから下の侍、ね、貴族はほとんどこのこと何も知らない。このワッポの生まれたこのタイプの、人、イタリア語使うこの言葉、ファンテ。子供頃はインファンテ。ファンテは言うのこと、喋るのこと。言う。インファンテ、喋らない。だから最初のことは、インファンテは喋らない。喋らない人。でもインファンテ子供喋らない、できない。でもインファンテは、このインファンテ、喋り言っていけないの人は、今日もスペインの王様の息子はインファンテ。今、喋るの時じゃなくて、見て静か。だからこの、ボディガード、スペイン人、ファンテ。だから喋るもできる。普通は一番低いの侍、ほとんど命令とはいだけ。このボディガードはもうどうぞ喋って。だから例えば、見たこのバーキンガムパラスのどんな、辛い、どんなちょっといろいろジョーク、何も言わない。このタイプ、スペインの時はよくあっち行って殺すよ。だからいろいろある。ボディガード、言葉なし、言葉ある。今日も、このファンテ使ったイタリアの軍隊はファンテリア。レベル低いでも喋る。だから歌ったの、昔歌ったの次のコンサートやりましょう。連隊の娘。この人はファンテリアだからよく喋る。普通は軍隊が喋らない。命令と命令に従うだけ。スペインとフランスあるとイタリアあるこの軍隊のタイプ。喋るどうぞ。命令でも喋って。だから一番楽なことは喋るできる。愛の実の役もこのタイプ。だからね、モリーノとベルコーレよく喋ると、見て、軍隊は、ベルコーレはほとんどアディーナの時どうする？あなたは美しい女性じゃなくて、私はパリで。ごめん、パリで。あなたはヴィーナスのように、エレナ、トロイのエレナのように、僕たち。パリは金で作ったリンゴをあげた。僕はこの花。だから勉強したこのベルコーレ。だからこの軍隊のタイプは、ここ、侍恋に落ちた詩作る、ちょっとありえない。ヨーロッパは当たり前。どんな、レベル低い、必ず詩できる。だからファンテ。言う、しゃべるは大丈夫。言ってどうぞ。誰が言う、できない、インファンテ。しゃべっちゃダメ。はい、続けます。今そのインファンテっていうのはどこに関して？書いてない。書いてない。このタイプ、なぜこんな、タイプ生まれた。スペインだから自分のボディガード言うできる。だからだんだん、剣とナイフ上手になって。だからその1600年、ここからすべてのスペインになった。
似ている学んだこのタイプのかっこいいの若い。だからワリューネさっき若い者。前がないこのタイプ。ボディガード普通はトランプのボディガードは何も喋らないですね。ここもボディガードはほとんど喋らない。喋らない。ゴザなしだけ。ごさなし。